獄デート、私的にはノンな。実際の年齢よりもはるかに若く見え、美人の癒し系だと自らのたまう女性からメールをもらった小生のお話の続きです。根が単純でバカみたいに素直な小生はあっさりと浮かれモードに突入したわけでありますが、浮かれた要因の大半は綴っていたエッセイを褒めてくれた点にありました。それだけで十分に嬉しかったのに、その相手が美人さんで、なおかつ小生自身に興味を持ってくれたともなれば、その衝撃と破壊力たるや、倍増するってもんです。すっかり舞い上がってしまったものの、冷静さを取り戻した小生は、すかさずお礼の返信メールを作成しました。散々文面を練り直した上で、長からず、短からず、なおかつ浮かれていることを悟られないような、そんな落ち着いたトーンでまとめたのであります。田舎者の小生は、がっついて浮かれていると思われることが、何より恥ずかしいと思うたちですので、冷静さを無理に装ったのですね。内容は、エッセイを読んでくれていたことに、対するお礼がほとんどで、自分も以前看護師を目指そうかと、考えた過去があると、少し仕事の話を添えただけでした。さて、その翌日、仕事から帰った小生は、今宵も連載エッセイの続きを、作成しようかと、サイトにログインして驚きました。もう彼女からの返信が、届いていたのです。返信、早っ。内容を読み進め、再度驚く小生。なんと彼女は、まだ2回目のメールなのに、自分から携帯アドレスを教えてきたのであります。当時はまだスマホも LINE もない時代でした。よかったら、直接携帯でメールしませんか？うわぁ、こりゃあ積極的な人だ。小生が送ったお礼メールには、二人の距離を縮めようとする意図は一切書かなかっただけに、彼女の積極性に驚かされたのです。そしてメールの最後で、さらに彼女はグイグイ押してくるのでありました。近いうち、ぜひ一度お会いしましょう。もうすでに、時刻は真夜中を回っていたので、当然その日にメールを送ることは、ありませんでした。もっとも仮に早い時間に、気づいていたとしても、がっついてる。すぐ飛びついてきた。などと思われるのは何よりも嫌な性分の小生ですので、どっちにしても翌日の送信にはしたはずですが、ほんと、見栄張りなのか、恥ずかしがりなのか、いくつになってもこういうところは変わらない小生なのであります。さて、翌日の昼休み、いそいそと携帯で返信メールを作成しました。今となっては内容など覚えていませんが、彼女の会いましょうという提案に対する答えは書かなかったように思えます。書いたのはアドレスを教えてくれたお礼、看護師という仕事についての掘り下げ、自分に対して書かれていた質問への返答にとどまりました。それはなぜか？小生は過去散々な地獄デートを味わってきているのです。今更もう、過度の期待と現実のギャップから来る、強烈な落胆は味わいたくなかったのですね。年より若く見える、美人、癒し系、看護師、誰もが飛びつきたくなるような、そんな素晴らしい条件を、備えた女性が、現在彼氏がいない状態で、なおかつ小生ごときに手を、差し伸べてくれるだろうか？ありえないな。これはちょっと様子を見た方が、良さそうだ。疑り深い性分ではありませんが、あまりにできすぎたその話に、思わず疑念が生まれてしまった小生なのでありました。しかしその日の夜、あっさりと帰ってきた彼女からのメールに、小生はついに会う決心を固めてしまったのです。続く。